キツネさん、はいはい。さあ、今日すごいですよ。なんと超人気俳優さん来てます。もう早速呼んじゃおうかな。いいね、呼んじゃん。いや、すごいよね。すごい時代だよ、 YouTube で。まさかのコラボ。もう共演経験もいっぱいあるし、まあ先輩なんだけど、まあ出てくれるっていうことで来てくれましたよ。早速呼びましょう。お願いします。よろしくお願いします。上地雄介です。ーいやー、秋吉。え、これ初ロケです。マジか。あの、あれか、なんかあの狭い部屋をなんか、そうそうそう、やめろ。コラボして、コラボは一人したことあるんだけど、こうやってあの、まあ自粛もあったね。インスタライブでいろいろ話を聞いた結果、僕初めてこうロケでコラボするのが秋吉でございます。いやー、よろしくお願いします。嬉しいですね。いや、なんかドキドキするし、どういうものか未だに分かってないから、 YouTuber の先輩としていろいろアドバイスを伺いながら今日は楽しみたいなと思います。もう何でも聞けよ。うるせえよ。これ、ね、これ何この帽子。これやばくないですか。え、ファイターズ。いや、ファイターズじゃないでしょ。ニコタマ。ニコタマですよ、双子玉川。ちょっと待って、覚えてますか皆さん。ルーキーズ。ルーキーズグリーン。上地くんも出てたからね。僕が、まあ、江夏役っていう、まあ、役柄だったんですけど、こうちょっと乱闘騒ぎを起こしまして、不良にどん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 染まっていく高校が、川藤っていう佐藤隆太演じる先生が来て、ね、まあ、若い子分かんない人も。そうですね、懐かしいな。その帽子を持ってるってお前言えよ。俺だったら、俺目黒川高校のやつ持ってきたわ。持ってます。多分あるよ。本当ですか。お前ずるいわ。なんすか、俺今日ピーってピーある、ピッチャー。なんかゴルフ用の帽子かぶってきちゃった。言って、すごい時代じゃないですか。でもなんで YouTube 始めようと思ったんですか。最初全くやるなんて想像してなかったんだけど、はい、4月の自粛がさらに5月で6日ぐらいかな、はい、延期っていうことになって、はい、まあ言うても役者なんてこう呼んでいただいてなんぼじゃないですか、はいはい、待つ仕事もたくさんある中で何かできないかなと思って話をちょっと振っていただいて、はい、あの品川さんとか、はい、で YouTuber でコラボした曲を一緒に作った子がいて、はい、やってくださいよっていうので、じゃあやってみようかなって言って始めた。だからまだ1ヶ月も経ってません。インダホさん。そう、見ましたもん。見たんですか。あ、ありがとうございます。見たんですか。でもすごいじゃないですか、環境が。そういう YouTuber の知り合いがいたら。いや、すごいありがたいです。もともとずっと応援してくださってる人で YouTuber の方がいて、で、はい、今回いるスタッフもたまたまなんだけど、ずっとライブを全国ツアーで見に来てくれてた子たちで。ファンですか、もともと。そう。え、スタッフ。そう。全員。あ、そうなの。そう。それで初めてのロケが、この、まあ、ある意味古い中であって、秋吉とこういう形で双子玉川高校と、まあ、目黒川高校で対決していた我々がバッティングセンターでロケするという。いや、すごい時代ですよ。本当だ。 YouTube なんてだって秋吉なんだよ。まあ、インスタグラムとかやってて、やっぱそのファンの人との距離がすげえ近く感じるじゃん。まあ確かに確かに。よりなんかそれで動画だとやっぱインスタ上げれないんで、長いもの上げたいなっていうので YouTube の話やろうと。なるほど。やっぱそれで結局見てる人との距離がものすごく近くなる。まあ確かに。もともとブログしかやってなかったから、はいはい、ガラケーでブログをずっとやってたんだけど、インスタであ、こういうもんなんだっていうので一番最後に 手出したって変だけど、やっとこう重い腰をアナログっていうところから踏み出してみようっていうのがまさにこの YouTube。 アナログなんですよ、ね、超アナログ。まあもうでも結構いや、お前も人って言えねえだろ。まあもう完全おっさんです。41ですから。いや、だからルーキーズなんてそれこそ12年前ぐらいですよ。そう、だから今高校生知らない人いるから。いや、そっか、もう僕らなんか、いや、それはなんかそれでちょっと寂しいな。寂しいけどさ、まあそういうことやってたんです、おじさんたち。あります、ルーキーズの思い出。それこそその当時は羞恥心だったり、ユウスケとしてデビューするかしないかっていう狭間だったから、もうマジで寝てなくて。そうですね。夕焼けをバックにニコタマとこう試合するシーンとかは僕のスケジュールに合わせてくれて、朝4時集合とかっていうロケをして、朝俺5時出しとか6時出しだったんですよ。だから本当にいろんな共演者の、まあ、アクションもそうだけど、スタッフさんたちのご迷惑をかけたなっていうのもありますし。疲れてました。めちゃくちゃ疲れてたよ、あの時。全く寝てなかったから。
いや僕はね、なんだろう、思い出、高岡くんと喧嘩したことぐらいですかね。やめろ。え、なんか あれ俺なんか覚えてる、覚えてます、なんか喧嘩になっちゃって僕めちゃくちゃ生意気だったから、で、ソースケくんも怒って喧嘩になって、ほんとそれこそ組合おで、もうプロデューサーの人とかも止めに入って、監督とかおで撮影も中断します、おで、もうその日終わり、でもうお互い一歩も引かず離れて、で俺もなんかその時もまあちょっとね生意気だったっていうのもあって、あーちょっとやっちゃったなと思いつつも、でも俺も一歩も引けなくて、で俺たまたま隼人くんがそこにいて、隼人くんにも「いや俺ちょっとソースケ君と喧嘩しちゃって」っつったら「いやいいと思うよそういうの」っつってちょっと分かんないアドバイス言いそう、やっぱ隼人くんは隼人くんだなと思って、でもその夜ソースケ君優しくて電話くれて、教師一緒に2人でご飯食べてないかっつって、で2人でおもちサンドのブラジル料理かなんか食べに行って仲直りするっていう、いやでもあの時代やっぱ楽しかったっすよね、楽しかった。だから俺秋吉で俺ルーキーズの前もなんかで一緒だった気がするんだよ。いや信長の城とかも一緒してるし、結構多いっすよ、すごい多い、いつもボコボコにされてるなんか人だけ捕まってボコボコにされてお前いつもなんか会うたびになんか特殊メイクされてんじゃねえかみたいな今喋れないです今喋れないですお前の元々の顔どんな顔だったっけみたいないやでも嬉しいね、こういや嬉しいよ、いや本当に昔から可愛かったしみんなに愛されるやつだったから、いやマジでいろんな俺らの、まあ、もちろん俺の先輩とかからもこうやっぱ秋吉は可愛がられてるし、みんなにこう可愛がられるやつだから、いやー楽しいな今日、どういう風になるの、いやバズるんじゃないですか、バズってお願いします、よく聞くよバズる、バズってほしいな頑張るぞさあ今回バズってくれ行きますか、行きましょう、なんかやりましょう、なんかやりましょう、はい、はい、よろしくお願いします。じゃあ今から170キロ打ちます、行きますよ、170キロ、ゲーム開始、よーし、行くよ、よしよしよし、おい、なんだこれやばい、これ170キロ、やばこれ誰、ピッチャー、おー誰これ、ピッチャー、ルーキーズ、誰だ、おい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 、カードが泣くぞまたビビってるよ、じゃあ乗せっかな、足リスターで足、な、中尾さんさん、秋吉さんさん、狐さんさん、おお野球選手すごいすごい、横浜高校お願いします、振り返った顔がブスお願いしますよ、ちょうどです、見せてよ、ごめん、すごい、見えるんですか、見えるんだよ、うわ全部当ててる、空振りはないわ、チャンネル登録してもチャンネル登録よろしくお願いします、かっこいいとこ見せないでうわーすげー、イエーイ、すごい、腰が冷えてるのよ、違う違う、あ、見えないもん嘘つけよ、マジで見えない、あけよし、ベースから遠いんじゃない、え、ベースから遠い、違う違う、怖いんじゃない、絶対当たんない、絶対当たんない、絶対当たんない、あ、だー監督やった方がいいんじゃないですか、怖っ、皆さん、あ、ちょっとカメラ、な中尾さんさん170キロすごいいや170キロ体験できるバッティングセンターってあんまりないから、面白い、これ秋葉原のヨドバシさんなんですけど、はい、面白い、あ、いやでも当てるからやっぱすごいね、ありがとうございます、ちょっと久しぶり、初めて上地くん尊敬した、うるせえ長い間あっただろ時間かかったな、すごいな、というわけで、まあ、はい、
今回は上地くんに来ていただきましたけれども、はい、もしよければあのチャンネル登録そしていいねボタンよろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。そして上地くんのチャンネルは、概要欄に貼ってますのであぜひご覧ください。よろしくお願いしま す。ちなみに僕のチャンネルでも秋吉出てますんでよろしくお願いします。よろしくお願いします。次対決しましょう。やりましょう。なな中尾さんさん秋吉さんさんキツネさんさんなな中尾さんさん秋吉さんさんキツネさんさんキツネさん。